こちらの映像をご覧ください。今日は猟師の活動をお送りします。本日のターゲットはイノシシ、そして巻き狩りという方法で物を追います。巻き狩りとは、猟師がチームで物を取る方法。日本では古くから行われている伝統的な狩猟の方法。追い手は犬を使用し、夜行性のイノシシを起こして追い込みます。待ち伏せ役は逃げる獲物を仕留めます。私は今回待ち伏せ役。見事やりました。おい、おめえ。危うく怪我をするところでした。全容はこちらで。